て、はい、ここだけ最後この重なってるから切ってもはい、じゃないと溶接していった時にどうしても縮んでいくからここはもう隙間なくなっちゃう。あと1枚ありますよ。こっちの上。どうしても結構ここから上飛んでもらったら。はい。PIC チャンネル。見えへん。削るか。多分この辺は泣いてそうなんですよね。こっち下いんですけど、もう一回入れ直さなきゃいけないので、はい、一回削ります。はい、お願いします。PIC チャンネル。いや、こっちやるか。取らないでください。よいしょ。ちっちゃいのやったら時間かかってしゃあないかな思って。この辺まだちっちゃい方がいいですか。下手にしても多分ついてないところある。上？ああ、そここの辺に多分ついてない。あ、一回削って落として。下はこれやったらまだそこだけ。これもだからまたちょんって埋めてやっていいですか。はい。あ、これか。ちっちゃいの。今までこれからもっといっぱいある。まだ。今回少ないですか？いや最近少なくなって。
やってないな。真後ろ。ああ、ここですか。やってないな。はい。ここは。普通に忘れてたな俺。これはだからあとあれですか。もうここの隙間っていうか穴みたいなのが埋まるまで。やってビ4つやってでおー。で次はもっとやっていきます。あ、この点ちょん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 でそうなってるところ。お前 PIC チャンネル段取りが悪いからな。穴なしなしやな。よいしょ。シャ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 。これさ、メタル見た。一箇所だけある程度で。あるか。しかしあんまりやらん方がええな。なんか薄くなりすぎてるから鉄板が削って。PIC チャンネルさっき溶接したところはもう一回削り直しですね。はい。全然削れなかった。何時までやってて俺もこの溶接さ頑張りましょもうちょっとやったら削ってもう一回入れ直すから。
今日多分風呂入ったら鉄の匂いするんですキラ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 したのがね、多分タックマンになると思う。やばいやばいやばい。PIC チャンネル。次はよいしょ。やっていきます。はい、めっちゃ重そう。それによってそのまた火花飛んだりとかいや、ある。ここを変えなあかんから。ああ、先っちょ。先はこれ。タイヤハウスが専用に。あ、それタイヤハウス専用なんですか。タイヤハウスのとこ、この短いとこ。続きですね。まず合ってるかどうか。合ってなせんか。ます。はい。じゃあ次こっち行きますね。はい。こっちは気合い入れなあかんかもな。よっしゃ。片面いきます。はい。
カリスマ塗装師の出番です。カリスマお願いします。いや恥ずかしい、やめてください。